各チャンネル。さあ今回も平野正和ゆかりの駒形神社の周辺からお送りしていきます。ナースアオイさんが登場してくれるんだよね。そうだね、前からこのシリーズを見てくれている人は懐かしんでくれたかな。さあ今日は縁起物の草花が登場しますよ。これは何だかご存知ですか？まあ誰もが知ってる木で、足元に落ちてる葉っぱを見るとすぐバレちゃうんですけれどもね。ハエデ。はい、岩浜ミリ。ハエデ違う。あ、てかてか。合ってる、はい、合ってる。あ、合ってた。ハエデって言ってもいっぱい種類があって、その中のイロハモミギっていう。あ、これか。あ、なんかこう、こういうなんか天狗が持ってるイメージ。これで、ね。葉っぱはないんですけど、ここ、先。あ、なってきてる。ね、カニの爪みたいなのがいっぱいあって。はい、これが新芽ですね。だからちゃんと春の準備が進んでますよ。イロハモミジは一般的にモミジと言われる代表的な種類なんだ。普通真っ赤に色づくけど黄色く色づくこともあるんだよ。これ白いお花が咲きます。白い花。はい、いや本当は今こんな葉っぱ出てるような植物じゃないんですけど、あったかいからですね。千人草って言いまして、千人草、はい、千人、はい、まあちなみに毒があります。で私は触ってもかぶれないんですけれども、なぜかね、もうちょっと本当は繊細な肌でありたかったんですけど、こんなの触ってもかぶれないような肌で。あ、じゃあ触らない方がいいんですね。だから肌の弱い人は触らないでください。でもあの9月頃になって白いお花がブワーッと咲いてとっても綺麗なんですけどね。なんか由来はあるんですか、千人？その千人の由来になったのが種なんですけど、種が毛が白いふわっとした毛があって、それが千人みたい。千人のヒゲ？ああ、ヒゲ。千人草は夏の終わりから秋にかけて白い花がびっしりと咲いてとても綺麗なんだ。種は白い綿毛があってふわふわとして見えるから、千人の白髪やヒゲに見立ててこの名前がついたんだ。あれ、鳥さんが食べとったから目につかないのかな。ヤブコウジっていう、ヤブコウジ、ここ、これなんですけどね。これが赤い実がついてるんですね、普通は。ただついてないところを見ると、鳥さんが食べちゃったかもしれないです、ね。赤い実は、ありました、ありました。これ鳥さんにまだ気づかれてないヤブコウジの実が。ちなみに人間は食べられないんですけどね、これ残念ながら。ヤブコウジは高さ20センチほどしかないけど、これでも立派な樹木。重量とも呼ばれ、縁起物として正月飾り用に栽培されることもあるんだ。1両は有通し、100両は唐立花、1000両は千両、1万両は万両となってるんだよ。いかがでしたか？まもなく春ですが、もみじの葉が落ちていましたね。葵さんが言いたかったのは天狗のうちわかな。あれは八つ手を指すことが多いけど、もみじも似てるよね。そうだね。さあ次回はみんなが知ってる歴史のヒーローにちなんだ草花が登場しますよ。それではまた次回に。